皆さんこんにちは。純愛物語で有名な女優中原ひとみさん。今回は中原ひとみの2人の子供の突然死、夫江原慎二郎の孤独すぎる晩年を介護する姿について紹介します。まずは中原ひとみの経歴とプロフィールから紹介します。中原ひとみ、1936年7月22日に生まれ、日本の女優、愛称はバンビ、アズユー所属、夫は江原慎二郎、長男は土屋あゆみ、長女は土屋沙織。純愛物語で原爆の後遺症で短い生涯を閉じるヒロインを演じ、1957年のキネマ旬報ベスト10第2位に入った。1958年6月25日、世界三大映画祭の一つ第8回ベルリン国際映画祭に、出席のためドイツのベルリンへ出発。6月27日、映画祭開幕。最終日の7月8日、出演作で出品作の純愛物語が銀熊賞を受賞。審査委員会の長編劇映画部門の委員長は、フランク・キャプラだった。その後、フランス、イタリア、スイスを経由して、7月21日、約1ヶ月ぶりに日本に帰ってきた。当時はまだ海外渡航自由化の前で、この映画祭出席は、受賞とともに貴重なヨーロッパ訪問となった。日本出発時の写真が現存する。1960年代初めまで東映現代劇の看板女優として数々の映画に主演。1960年、エバラと結婚。1963年以降は活動の場をテレビドラマへ移した。1979年頃から再び映画にも出演し、演劇にも活動の場を広げる。家族4人で出演したライオン歯磨きの CM は、10年以上にわたって制作された夫のエバラとはおしどり夫婦として紹介されてきた。1990年に長男を交通事故で亡くし、翌年に亡き息子への思いを綴った著書を出版。2枚目純愛スターとして映画や舞台で活躍した俳優の江原慎二郎さんが、2022年9月27日に難病指定されている。進行性核上性麻痺のため横浜市内の施設で死去した。85歳。所属事務所が9日明らかにした。葬儀告別式は近親者で営んだ。所属事務所によると、江原さんの晩年は病との戦いだった。2019年、夫婦で出演したテレビ朝日徹子の部屋でパーキンソン病と診断されたことを告白。自宅にトレーナーを招き、筋力トレーニングやボイストレーニングを行い、役者復帰を目指していたが、病魔は確実に体を蝕んでいた。日常生活が難しくなり、21年10月から専門施設に入所した。入所後は車椅子生活が続き、話を聞き取るのは難しくなっていました。コロナ禍ながら施設内は24時間いつでも面会可能だった。最後は妻や長女で女優の土屋沙織、孫に見取られて天国に旅立ったという。中原ひとみさんの家族はタレント一家です。子供さんが2人います。息子さんと娘さんです。長男と長女ですね。息子さんは土屋あゆみさん、俳優をされていました。顔立ちがハーフっぽかったですね。でも、両親とも日本人なのでハーフではないです。外国人のようなルックスには間違いないんですが、なんで過去形かというと、すでに亡くなられているからです。満26歳の時でした。1990年5月16日のことです。生年月日は1964年1月1日で、もし生きているなら今52歳です。かなり若くして亡くなられたんです。母親は中原ひとみさん。父親は俳優の江原慎二郎さん。俳優と女優の間に生まれ、自身も俳優でした。土屋あゆみさんは運動能力がすごく優れていたので、千葉真一さんのジャックに入団しました。デビューは1983年。NHK の大河ドラマ徳川家康での森蘭丸役でした。その後はいろいろなドラマなどで活躍されました。亡くなられたのは俳優としてこれからって時でした。原因は自動車事故でした。1990年5月16日に山中湖畔の友人の別荘から一人で東京に帰る途中にスピードの出しすぎが事故の理由です。トラックとガードレールへの追突と激突でした。この時に頭部を強打したことで脳挫傷となったことが原因で亡くなられました。26歳という若さだったので、中原さんも江原さんもとんでもなく
悲しまれたことと思います。家族にはこういう悲しい過去がありました。長女の娘さんは土屋沙織さん、元女優です。テレビドラマや CM などで活躍されてきたんですが、結婚して今は引退されています。1969年1月22日生まれで、現在55歳です。夫がどんな人かは分かりませんが、情報がないところから一般の男性なんでしょう。土屋沙織さんには子供がいます。娘のカレンさんです。中原ひとみさんにとっては初孫です。女優の中原ひとみが2022年2月15日放送のテレビ朝日徹子の部屋にゲスト出演。パーキンソン病の夫江原慎二郎が施設に入った後の一人暮らしについて語った。18年に同番組に夫婦で出演した際に江原の病を明かしていた中原。司会の黒柳徹子から江原さんは去年の10月からパーキンソン病の施設にお入りになったんですってと振られると、そうなんです、私介護はできないなと思ってましたけど4年介護しました、頑張って、だけどね、どうしても私じゃできなくなってきたので専門のところに入所しましたと告白した。現在の自身の生活については、主人が施設に入ってから一人暮らしだけど、病院に入院した時、今日からゆっくり寝られると思っても習慣がついちゃってるから2、3時間したら目が覚めちゃったりしてたんですよ。で、今は一人暮らしになってもなかなかゆっくりバーッと寝られないですねと語った。やっとね、少し自分の時間ができたのでと。中原は、今までは主人のために一生懸命やってきたので、いくらいい仕事をいただいても絶対できないなと思っていたけど、最近ちょっと仕事してもいいかなと思うようになったという。映画育ちなもんで、オーディションというのも一回受けてみたいなと思ってマネジャーさんに言ったら、って驚かれちゃった。もう仕事するっていう気持ちがないと思われてたみたいと苦笑した。友人や娘にはやりなさい、やりなさい、90過ぎてもやった方がいいわよと言われているという。娘は近所に住んでおり、10歳の孫娘とは麻雀をやることもあると聞かれると、中原はいつも大晦日に1回ぐらいだけど、主人と4人でやってたんですけど、いなくなって1人足りないから孫が入って、そんなによく知らないのよ、麻雀なんて教えないでって私怒られてと解雇。それでも帰って家族3人で、私があんなに嬉しそうにしてるからたまには行ってしてあげましょうって言ってくれてるみたいと喜んだ。最近は自炊をするようになったとも話した。これまではお手伝いさんがおり料理をすることはなかったが、7年前にマンションに引っ越した後は初めて2人暮らしになって、全部やらなきゃならなくなって、掃除とかゴミ捨ては主人が元気な時にしてくれてたんですけど、ねと一人暮らしになっても続けていると明かした。引っ越してすぐに洗濯なども自分でやるようになると、夫の下着に驚いたことも、男の人のパンツだってびっくりしちゃって、どうしようという感じで、すごい新鮮な感じでした。自身は養子縁1のため、掃除は週に1回以来、1週間に1回だったら汚れますよね、いくら一人でも、だから年中やってますけどねと語った。女優で俳優の江原慎二郎さんの妻でもある中原ひとみさんが、2022年2月15日に放送される黒柳徹子さんの長寿トーク番組徹子の部屋に出演する。2018年に同番組に出演した際、江原さんがパーキンソン病と診断されたことを語っていた中原さん。2021年10月に江原さんはパーキンソン病の施設に入り、中原さんは一人暮らしを始めた。これまでの介護生活や自身の闘病について語る。自宅での介護を長らく続けてきたが、夜中に江原さんが家を抜け出すなど過酷な日々だったという。昨年7月に江原さんが誤嚥性肺炎で救急搬送されて入院、胃に穴を開け、カテーテルから栄養を送り込む医療の手術を受け、パーキンソン病の施設へ移った。一昨年には自身が子宮頸がんを患って闘病。現在は近くで暮らす娘家族に支えられながら一人暮らしをしているという。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。